昨日まで山子のバナナの皮とみかんの皮とあと生卵の殻と、でも意外とぬいぐるみ系じゃないね。まああるとすればあ、チョコソーダがある。これも一緒に、ごめんちょっと離れたマスク売りますか。俺ね、マスクいるな。今のは大分あとね。これ大須のグッドビル、もう今グッドビルじゃなくなったの。本館？本館？もう今なんか移転したやんもん。うん。あの新しく建ったところにある。何しちゃなったけど。その。うん、昔のグトリの最上階でなんか、ワゴンで売ってたガルパンの、あ、本当だ、クイさんと出た、本当だ、300円、あ、本当だ、買ってそのままなので、このホコリの量から見て、はい、ね、上のやつとかもさ、上は空だ、空箱だけ、空も知らないですまだだいぶ余裕あったんだけどね。10年経って少しは進化したかなと思ったけど、こういう風に進化したか。いや、進化してる。ん？ダメだ、ここに。そうだ。麻痺してるわ。せめてこれまとめていい？なんかに入ってるの。そう、今そう。もう普通してる。普通してる。いや、穴開いてないし。ね、せめて今外のやつ食べようぜ。じゃあ、基本的にこれでこう。こうもなってねえじゃん。さっきからなってねえじゃん。いや、なってないのもあるけど。まだ行くわ。あんまだ。じゃあ、これはサーブのパープと袋が欲しいな。ご飯に小袋で行こうと。この辺どうしてもこれでも何でもいい。黄色じゃん、結局立ってんの。あのね、この理由はある。わからないし、わからないかもしれないと思う。だってさ、これ、いや、これもしかしたら、ね、全く少ない。そうか、たまたまこの状態に突き当たるかもしれない。このスパムに行くけど、彼は実家に越すんだよね。はい。実家だから別に普通に物はあるはずだよね。あるよね。そんな持って帰る必要があるの。なんか役に立つにやっちゃうかなって。役に立つないと。ガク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 うん。
ってみて。まあ、いいよね、これ。エコステーションみたいなところってあるのかね。ダンボールも なんとかしねえとこれ。相当な容積を取ってる。どういうあれの中を、まあ、そこはさすがに応援しねえから、うん、他の皆さんのね、住民の皆さんでやってないとからね。そこに応援こんな一度も捨ててる便利なのがあるんだったらさ、なんで捨てねえんだよ。うちなんてめちゃくちゃ時間とか決められとってさ、厳しいのにさ。ああ、なるほどな。で、それじゃなくてね、ちょっと言ったよな。人形感覚効果。うん、俺がここで捨ててくれるだろう。カピンだよね、今で割るもんだからね。これ常人だから生活できないよ。大丈夫？それ変な虫とか映ってないよね。うん、虫はあの山からだった。え？まあ、小林ぐらいですか。え、小林って小林で十分なんだって。で、運ぶか。ひどい時はまあ一気にね。でもひどい時はっていうとこれがひどくないことになるから。うん、いやひどくないよ。だってすごい。スルー、忘れてたもん。あ、じゃあこれ、これと一緒に頼みますわ。ああ、さすがにまとめて持ってけんから、うん、とりあえず、まあ、とりあえず、日用服でちょっと持つのきついで、うん、それだけ持つわ。これ、あ、じゃあ下の下の、はい、これだけでいいよ。だ二人がかりじゃないとやっぱ、いやいや一人で持てるけど、これもあのイクルのやつはいいや。結構重くない？あ、それテレビの。いや、支え捨てようかなって。いや、うん、それだと。リンガーじゃん、いいじ
ゃん。いいや。起きる？スピードさんこれ起きるわ。そう、通れるかどうかがだよね。あ、危ないでしょ。あれだよね、絶対先、うちが先行かんと、あかんよね。ちょっと適当に乗せて。よいしょ、ごめんね。よいしょ。ありがてえ。あ、じゃあもう大丈夫。それ行こうか。行こう。さてよ、ここです。まあまあスペース取るな。特に遅いな。まあいいよね、車行ってたかない。カバン。あ、そうだ。大丈夫じゃないけど山本さんは大丈夫かな。で、いや、大丈夫じゃねえよ。鍵あ、私のだ。はい、片側持つな、これ。いや、いいよ。一人で持てる？持てる。階段、急だよ、狭いよ。本当に突出だ。ああ、そうか、うん、ゆっくりでいいよ。ああ、ゆっくりでいいよ。ああ。今日の担々麺代はこれでチャラで。本当にありがとうございます。一回下ろせないのに。一回下ろすともう鍵が大変やで。こういう時は意外と下ろさない。おい、来たのがいいよね。うん。だから、あんたの気持ちで、うん、言うのに何なんだよ。